レバーとニラを用いご飯と炒めたチャーハンです。牛レバーを流し水で洗い、レバーの臭みをしっかり取りましょう。1センチ角に切ります。レバーに下味をつけます。豆板醤に醤油を合わせたタレを揉み込みます。ニラは適当な大きさに切っておきます。サラダ油をひいたフライパンに生姜みじん切りを入れ、中火で炒めます。生姜の香りが出てきたら、下味をつけた牛レバーを入れて炒めます。しっかりと火が通ったらご飯を入れましょう。ご飯が炒まったらニラを加えます。そして塩コショウを振って味を整えます。スタミナ満点のチャーハンです。